皆さん、こんにちは。本日はトヨタソーシャルフェスクリーン北海道プロジェクト、ヒグマから学ぼう、自然と共生するためにできることにご参加いただき誠にありがとうございます。お時間となりましたので、これより開会式を始めます。私は本日司会を務めます中島あゆみと申します。皆さん、今日はどうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。さあ、今年はコロナウイルスの感染拡大により新たな試みとして、このトヨタソーシャルフェスはオンライン配信のみで開催することとなりました。今日この配信のために、このスタジオ、現地にいるスタッフは検温や消毒などのコロナウイルス対策を行って参加しています。オンライン配信、今ご覧いただいているという皆さん、見えていますでしょうか。こんにちは。今日はですね、皆さんにご参加いただく、そんなシーンもありますので、スタジオと皆さんのお家、離れていても一緒にフェスを盛り上げていきましょう。よろしくお願いします。さて、それではこのイベントの理念の説明をさせていただきます。2018年に始まったこのトヨタソーシャルフェス、燃料電池自動車ミライやプリウス PHV、新型アクアをはじめとする多くのハイブリッド車に込めた、より良い未来を作るという思いのもと、地域の未来を作る環境活動を全国で行っています。前身のアクアソーシャルフェスから8年間で合計およそ9万人以上の皆様にご参加いただきました。今年もですね、全国47都道府県で開催いたします。今日もこうやって地元の皆様と一緒に活動を進めさせていただければと思います。さて、そのトヨタソーシャルフェスでは今年から新たな取り組みを始めています。それが、世界に一つだけの未来へのギフトカタログという取り組みです。トヨタソーシャルフェスでは、遠くに行けなくなってしまった今、環境保全活動へのさらなる貢献を目指しまして、寄付活動としてドネーションギフトの取り組みを始めます。このギフトの送り先は、例えば稚魚の放流だったり、ウミガメの保護など、地球の自然を残すために51種類もの選択肢があるんですね。ご参加の皆さんには、応募の際に使用していただいたメールアドレス宛に、この後フェス終了後お礼のメールを送らせていただきます。その中に書いてあります URL からウェブページへのアクセスを行い、10桁のシリアルナンバーを入力してドネーションをしてみてください。ギフトの送り先は添付のカタログデータを見ながら選んでくださいね。さあ、それでは本日はどうぞよろしくお願いします。楽しんでご参加ください。では早速始めてまいりましょう。まずはトヨタの防災宮殿についた動画をご覧ください。それではどうぞ。街中が停電しても車があれば電気を使える、トヨタの宮殿。突然電気が使えなくなる、そんな災害が増える今、スマホや家電など暮らしに便利なものはほぼ電気で動いているため、私たちは突然日常生活を送ることすらできなくなってしまいます。しかし、これからは車があれば、もしもの時にも電気を使える。それがトヨタの車宮殿。移動する電源として、自宅の駐車場などで車から直接電気を取り出せるので、スマホの充電や照明、調理家電などに電気を使えます。最大1500ワット。もしもの時に暑さ寒さをしのげ、明かり、食事、情報を同時に得ることも可能。消費電力が400ワットなら、一般家庭の約 4.5 日分の電力を供給でき、大きな安心につながります。さらに、トヨタホームの車で給電なら、車とお家をつなぐことで一部のお部屋に電気を供給でき、
災害時の在宅避難をサポート。避難所での密集リスクやプライバシー問題、大切な家族を連れていけなくて困るという不安を軽減します。さあ、災害リスクの少ない未来へ。家族の幸せを停電に奪われないために、トヨタの車給電でさよなら停電。トヨタの防災給電についての動画をご覧いただきました。さて、それでは早速本日のテーマであります、ヒグマから学ぼう、自然と共生するためにできることについて考えていきましょう。今日は講師としまして、ヒグマのスペシャリスト臼井平さんにお越しいただいています。ではプロフィール簡単にご紹介させていただきます。臼井平さん、札幌市生まれです。北海道大学博士前期課程ご卒業です。動物生態学を専攻していらっしゃいます。自然史学芸員を経て、現在は公益財団法人札幌青少年女性活動協会にて、皆さんも行ったことありますでしょうか、札幌市青少年山の家にご勤務されていらっしゃいます。自然に基づく自然教育と野外活動が融合した体験プログラムの実現を目指していらっしゃいまして、世界規模のあらゆる問題もまずは足元の自然からと考え、来館した皆様に身近な自然を伝えていらっしゃいます。キャンプネームはジャンボさんです。それでは臼井さん、今日はよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はじめまして、今回ですね、ヒグマのことについてお話しさせていただく、札幌市青少年山の家の臼井と申します。広告等でですね、先ほども専門家とかですね、スペシャリストとかっていうふうにですね、紹介を受けているんですけれども、実はですね、私は、ヒグマの研究者ではありません。私はですね、大学院で動物生態学を専攻してまいりました。そしてですね、生態学的な視点からですね、今回行っているこういった講義の元となるですね、ヒグマトランクキットというのを、制作いたしました。でですね、今回のこの内容っていうのはですね、札幌市のですね、児童会館でしたりとか小学校の児童、おおむね1から6年生を対象に内容を調整したものとなっております。そしてですね、毎年このですね、内容をですね、出前授業とかですね、こういった施設、児童会館等の施設とかですね、あとは青少年山の家に宿泊に来られた団体にですね、提供しております。ですね、こうしたですね、教育の現場で得られた反応とかですね、意見を参考にですね、身近な自然を学習できるプログラムの提供を実践してまいりました。でですね、こうした観点からですね、今回のこの専門家という概念ですね、動物生態学的な視点からですね、自然教育を実践しているですね、専門家というふうに、皆様には捉えていただければなというふうに考えておりますので、よろしくお願いいたします。それでは、内容の方に入っていきたいと思います。ではですね、これがですね、児童会館等にですね、私が制作して提供している、ヒグマトランクキットと呼んでいる内容となっております。で、今回の内容はですね、それよりも少しこうちょっとだけ、突っ込んだ内容まで、内容になっております。でですね、この熊吉くんって書かれているですね、この熊吉くんが、10問の問題を、皆様にですね、問いかけていくというような内容になっておりますので、ぜひ10問全問正解という形でですね、目指していただければなというふうに思っておりますので、最後までお付き合いよろしくお願いいたします。それではまず最初にですね、これは問題じゃないんですけれども、皆様がですね、ヒグマについてどんな印象を持っているのかというのをですね、最初にお聞きしたいと思っております。まず1番、ヒグマって可愛いなって思っている方。2番、ヒグマってなんか優しそうなイメージだなって思っている方。そして3番、なんか人を襲う恐ろしい生き物だなって思っている方。そして4番、なんかヒグマってすごい嫌なやつだなって思っている方。あとはですね、ちょっとヒグマのことよく分かんないんだよねっ
って思っている方、さて1から5番どういうふうな印象を持っていますでしょうか。ぜひお答えいただければと思います。皆さんのですね、パソコンの画面に、おそらく設問が出ると思います。10秒ほどお時間を、あげますので、ぜひ答えていただければと思います。お願いします。だいたい答え終わりましたね。ありがとうございます。結果を見てみると、やっぱり恐ろしいって思っている方が一番多いのではないかなと思います。であとはついで優しい、よくわかんない、可愛いっていう、結果になってますね。やっぱり皆さん結構恐ろしいって、思っている方がいらっしゃるんだなというふうに思います。それでですね、もう一つ、お答えいただければと思います。これ実はですね、今年度、皆さん知ってらっしゃる方多いと思うんですけども、6月18日になんとですね、札幌の住宅街北区にですね、ヒグマが出てしまいました。でですね、こういった、背景を受けてですね、皆さんにもう一つお答えいただきたいのはですね、みんなのお家の近くにもしヒグマがいた場合はどう思うかっていうのをちょっとお聞きしたいなというふうに思っております。まず一つ、全然気にならないよっていう人、ヒグマがいたって全然気にならないよっていう人ですね。で2番、悪さしないんだったらいてもいいよっていう人。そして3番、ちょっとさすがにヒグマいたら嫌だなっていう人。そして絶対に嫌だっていう人。さて、1から4番皆さんどう思っておりますでしょうか。お答えいただければと思います。はい、すいません、この設問が、どうやら、アンケートのやつに入っていなかったみたいですので、これちょっと皆さんの、心の中で答えていただければと思います。でですね、おそらくなんですけれども、1から2番ですね、かわいいとか、その全然気にならないとか悪さしなくてもいいよっていう人は、おそらくさっきですね、かわいいとか優しいとかヒグマについてそれほどネガティブな、そのマイナスな印象を持っていない人がですね、1から2番っていうのを選んだんじゃないかなっていうふうな気がいたします。で逆にですね、いやちょっと嫌だなとか、絶対ちょっと一緒には入れないなっていうふうに答えた人はですね、おそらくさっきの一番最初の設問で恐ろしいとかですね、嫌なやつとかですね、そういう、あまりいい印象じゃないマイナスなイメージを持っている人がですね、おそらくこちらを選んだんじゃないかなっていうふうに思います。でですね、私が目指したいのはですね、このちょっと嫌だなとか絶対嫌だっていう人がですね、このヒグマの、授業を受けて知識を得ることでですね、悪さしないなら一緒に共存してもいいよっていう、共生してもいいよっていうふうにですね、ちょっと意識を変えていきたいなというふうに私自身は目標として考えているんですよね。なので、もう一回最後にですね、この同じ設問を、皆さんに問いかけますのでですね、2番とか1番になってたらいいなというのが、私の願いではあります。さて、それではですね、実際にそのヒグマの勉強をしていきたいと思います。世界のクマをまず紹介していきたいと思います。はい、皆さん世界にはですね、クマの仲間何種類いるかご存知でしょうか。これですね、一番最初のクマ吉くんチャレンジにしたいと思っております。はい、世界に何種類のクマがいるかな。丸1番5種類、丸2番8種類、丸3番12種類、丸4番15種類。さて、どれが正解でしょうか。ぜひお答えいただければと思います。お願いします。はい、9割ぐらいの方がすでにお答えいただいておりますね。ありがとうございます。ですね、こちら、15種類っていうのが一番多いですね。次いで12種類、次いで8種類で、一番少なかったのが5種類ということですね。結構クマの種類って多いんじゃないかって思ってる方がきっと半数ぐらいを占めてるんじゃないかなというふうに思います。でもですね、実は正解はこちらになります。ドンと、実はですね、世界に、生息しているクマの種類は8種類というふうになっております。でですね、こちら、8種類を一つずつ紹介していきたいと思います。まずですね、これはみんながよく知っているヒグマですね。で、大きさはだいたい3メートルぐらいで、メスの方が少し小さくなってますね。でこの、下の方のですね、地図、見ていただければ分かるんですが、こちらのですね、地図、
のこの色ついている部分が生息している、この黄色く塗られているところですね、ここが生息している場所になっております。かなり広く生息していることがわかると思います。ちなみによく、これ子どもたちからも聞かれるんですけれども、グリズリーとかいるじゃないとかって言われるんですけれども、これグリズリーもですね、実はヒグマと同じ種類として分類されております。なので、ヒグマの中にグリズリーが入っていますし、ブラウンベアなんていうのもこれもヒグマの、仲間というか、まあ、一種類あのヒグマとなっております。同じ種類ですね。で続きまして、ツキノワグマ、これもよく知っている方多いんじゃないでしょうか。ヒグマよりも小型で、1.8 メートルぐらいが最大ですね。で、アジアの地域に、分布している生息しているクマとなっております。あ、でこのツキノワグマだったんですけど、ここのこの白い模様が、三日月の月に、そっくりな模様なので、月の輪グマという名前がついております。で次でですね、続いてアメリカグマですね。これは名前の通りアメリカ大陸に生息している、クマで、これもですね、それほど大型のクマではなく、2メートル、そしてメスは 1.6 メートルぐらいが最大ですね。ブラックベアなんていう名前、聞いたことある方いらっしゃるかもしれません。それがですね、このアメリカグマと呼ばれているクマですね。で次、これ皆さんよく知っている、北極グマですね。一応世界最大のクマなんて呼ばれたりしてるんですけれども、オス3メートル、メス 2.5 メートルで、かなり高緯度のですね、寒い地域に生息している、クマとなっております。これまたの名を白クマなんていうふうに呼ばれています。でこれ、ちょっと聞いたこと、この辺から聞いたことないクマが出てくるかもしれません。ナマケグマって呼ばれていますね。かなり、局所的な、地域が限られた地域に、まあ、生息しているクマですね。この爪、ナマケモノそっくりですね。結構ですね、木の上で生息生活していることが多いクマですので、まあ、ナマケモノの名前がついてナマケグマなんていうふうに呼ばれているというふうに私は伺っております。であとですね、次メガネグマですね。このメガネ模様が特徴なクマですね。こんなクマいるのかって思った方いらっしゃると思うんですけれども、こんなクマ世界にはいます。これも、このですね、中南米のですね、ごくごく限られた地域に生息している、まあ、割と小型なクマですね、になっております。で続きましてマレーグマですね。名前の通り、まあ、マレーシア周辺に生息している、この辺に生息しているクマですね。これはかなり小さいクマなんですけれども、かなり、気性のおとなしいクマみたいで、サーカスとかのですね、曲芸をするクマっていうのがですね、結構このマレーグマが使われているようですね。なんかすごく気性が穏やかでおとなしいクマだなので、そういったですね、サーカスとかで、まあ、使われているそうです。あとはですね、意外なのがこれですね、ジャイアントパンダですね。これも、クマの、仲間となっております。もう本当に中国のごくごく一部に生息しているクマですね。でこれもですね、大きさそれほど大きくないクマの一種というふうになっております。というわけでですね、以上8種類が、クマの仲間となっておりますので、まあ、正解は8種類ということになりますね。でですね、他にもですね、名前はクマの仲間っぽい動物っていうのがおります。もう多分ピンときている方いらっしゃると思います。まずですね、アライグマですね。これクマって名前がついているんですけれども、これはクマじゃございません。まあ、大きさ40から60センチで、まあ、本当ならば、アメリカ大陸のみに生息しているのですけれども、まあ、今日聞いている子供にはちょっとわからないかもしれないんですけれども、昔ラスカルっていうですね、アニメがすごく流行ってですね、それでそれがあまりにも可愛かったので結構ペットとして持ち込まれて日本でですね、今増えて増えて大変なことになっているというような生き物ですね。で他にもですね、持ち込まれた場所いくつかあってですね、まあ、ペットとしてはなかなか気性が荒くてですね、飼いきれなくなってみんな野生に放してしまったものがですね、今増えて農作物とかを食い荒らすですね、悪者扱いになっているというような感じですね。
で続きましてこれ一時期ですね動物園のですね人気者になったレッサーパンダですね。これパンダっていうふうに名前がついているんですけども、これ実はクマの仲間じゃございません。でですねこの中国のごくごく一部のところに生息しているものですね。でですねこのレッサーパンダについてちょっと深く掘り下げようかと思います。これ200年のパンダ論争っていうのがありまして、このレッサーパンダがパンダかパンダじゃないかっていうですね話が、あってですね、実はその、動物学者の中でですね少し論争になったというのがあったりしました。それで、ね、さていきなりなんですけれども、まず皆さんはですねパンダといえばどちらのパンダが頭に思い浮かぶでしょうか。これ世界2大パンダ、レッサーパンダとジャイアントパンダなわけですけれども、おそらくほとんどの方がですね、こうまあ99対1、これ私の勝手な見解なんですけれども、99対1でおそらくジャイアントパンダが、パンダだと思う方ほとんどだと思います。でですね、しかしですね、実際発見されたのはですね、レッサーパンダの方が早かったんですね。これ1925年に、レッサーパンダが新種として見つかりました。それで登録されたわけですね。でその次、1869年に今度ジャイアントパンダが発見されました。割と最近の話です。なのでレッサーパンダの方が40年以上先に発見されていたので、まあ、レッサーパンダがこんなこと言ってるか分かんないですけども、僕の方がパンダの先輩だぞっていう感じなわけですね。でですね、最初はレッサーパンダのことを、パンダというふうに呼んでいたわけです。ちなみにパンダっていうのは、その土地の呼び名でポンヤっていう風に最初呼ばれていたんですね。ポンヤって何かっていうと笹を食うやつっていう意味なんですよね。でそのポンヤがなまってパンダになったという風に言われています。でその次パンダが見つかって、パンダよりでかいやつが見つかったわけですね。でなのででかいやつっていう意味でジャイアントパンダっていう風に名付けたわけですね。そしたらこのレッサーパンダの方は明らかに小さいので、こいつは小さいっていう意味のレッサーをつけようっていう風になり、その結果レッサーパンダという風に名前がついたわけですね。でも今ではえっへん僕がパンダだよなんていう顔をしてるかどうか分かりませんけれども、ジャイアントパンダのことがパンダという風に一般的に認識されていて、本当は僕がパンダだったのにって、まあ、言ってるかどうか分かんないですけども、このもともとパンダだったレッサーパンダが、まあ、レッサーという名前がついてレッサーパンダというふうに認識されたというような歴史がありました。これもう少し深く掘り下げると面白いんですけれども、まあ、小学生向けの内容なので今回はここでやめとこうと思います。ですね、続きまして熊吉くんチャレンジ2番ですね。今度はですねヒグマの足跡、北海道に住んでたらもしかしたら見たことある方は結構いらっしゃるかもしれません。これもですね、どれがヒグマの足跡かというのをですね、ぜひ皆さんに当てていただきたいなというふうに思います。1番、これですね。2番、これ。3番、これ。で、4番はこんなやつ。さて、どれがヒグマの足跡でしょうか。ぜひお答えいただければと思います。はい、ありがとうございます。8割ぐらいの方が、お答えいただけるかなと、思います。ほとんどの方が、7割ぐらいの方が、3番を選択されているようですね。で、その他が、次いで1番そして次いで2番という形になっておりますね。それでは、正解見ていきましょう。写真出します。これが、足跡の正体ですね。まず1番、これはですね皆さんよく知っている、キタキツネ、キツネの足跡になっております。で、2番、これはさっきも出ましたアライグマの足跡ですね。で、3番、これがヒグマ、クマの足跡になっております。で、4番はこれ、エゾシカの足跡ですね。という形でですね、正解はこちら、3番がヒグマの足跡となっております。皆さん当たってましたでしょうか。でですね、クマの足跡、ちょっともうちょっと詳しく見ていきましょう。これがですね、クマの足跡をアップにしたイラストですね。でこれですね、左が前足、右が後ろ足となっております。実際写真に出すとこんな感じです。ドン。これがですね、肉球ですね。これクマの足になっております。大きいですね。でこれがですね、実際に、地面につくとどうなるかっていうと、これが
が実際の足跡ですね。これ私が釣りに行った時に、撮影したものなんですけれども、実際こう泥の上にベタッとつくとですね、まあ、こんな感じで足跡がつきます。これ見たことある方結構いらっしゃるのかなとは思うんですけれども、これですね、熊の足跡には特徴がございまして、まず、指がですね5本必ず、あるわけですね。これ足跡に5本の指が残るわけです。そしてこの5本指で大きな足跡がもしあったとしたら、これはですね、これ絶対ヒグマの足跡ですね。これですね、ちょっと戻りますとですね、指が5本あって、指が5本ある足跡って、北海道の生き物ではヒグマかアライグマしかないんですね。キツネの足跡見てほしいんですけれども、キツネの足跡の指って4本なんですね。でアライグマの足跡数えてみていただきたいんですけれども、指が5本あります。でヒグマも指が5本あります。この指が5本ある足跡っていうのは、まず北海道に住む動物では、ヒグマもしくはアライグマの2種類しかないです。でも大きさが明らかに違いますので、5本指で大きな足跡があったら、これ絶対ヒグマなので、皆さん、もしこれを見つけたらぜひ逃げてほしいなというふうに思いま す, ですね。足跡は他にもいろんなことをこう教えてくれるわけですね。例えばですね、男の子か女の子かっていうのもある程度足跡は教えてくれたりします。あとはですね、そのヒグマの背の高さっていうのがどれくらいかっていうのも足跡から分かったりしますね。まあ、これは例えばなんですけれども、前足の横幅ですね、この肉球の横幅を測ってみてですね、これが15センチより大きい場合、これはですね、男の子のクマの可能性が極めて高い。そしてですね、身長が180センチ、かなり大きいですね、180センチより大きいクマの可能性がすごく高いっていうことが分かります。あとはですね、逆に小さいやつ、この前足の横幅が9センチより小さいものだとですね、1歳になっていない赤ちゃんグマの可能性が高いということが分かったりしますね。なので結構ですね、この足跡を使ってヒグマの研究をするというですね、例は結構あったりはします。まあ、こういったのでですね、足跡、まあ、なかなかですね、足跡見てじっくり測ってですね、あ、これは男の子ででかいなとかっていう精神的余裕があるかどうかは分からないんですけれども、まあ、足跡見たらですね、まあ、こういうことが分かったりするということですね。続きましてですね、熊吉くんチャレンジ3番ですね。ヒグマの好きな食べ物について皆さん知ってますでしょうか。ですね、ぜひ当ててほしいなと思います。ヒグマの好きな食べ物、1番木の実、2番山菜、3番お肉、4番全部。さて、どれが正解でしょうか。皆さんお答えいただければと思います。はい、ありがとうございます。大体の方が、お答えいただけたと思います。やっぱり一番多かったのは、全部ですね。次いで木の実、次いでお肉で、山菜だけっていう方はゼロですね。この木の実っていうのがですね、結構面白いなと思って、結構ヒグマは草食だって思ってる方結構いらっしゃるのかなというふうに思いますですね。答えについてはですね、こちらになります。じゃじゃんと、ヒグマはですね、全ての食べ物結構好きだったりします。4番の全部が正解です。ヒグマはですね、本当にその時食べられるものを食べているというような印象ですね。例えばですね、これ、まあ、いかにもヒグマらしい光景ですけれども、こうやって知床半島の写真なんですけれども、鮭をこう加えて食べているわけですね、秋になると。まあ、こういった一面もありますし、あとこれですね、鹿、これは実際にヒグマが襲って鹿を捕まえたのかどうかっていうのは分からないんですけれども、まあ、こうやってですね、鹿の、肉を食べているとかですね、まあ、これももしかしたらクマらしいなって思う方いらっしゃるかもしれません。あとですね、これちょっと珍しい光景かもしれないんですけれども、北海道ってとてもクジラが打ち上がる地域なんですね。それでこの、クジラっていうのが油たっぷりで、ほとんどこう表面は脂身なわけですね。ものすごい栄養があったりするので、こういったものをクマですね、好んでずっと食べたりしていますね。であとはですね、どんぐりですね、秋になったらですね、こういったどんぐりをむしゃむしゃ食べたりもします。あとはこれ、北海道の方には馴染みのある山菜だと思うんですけれども、これフキですね。
でこういったですね、あの山菜フキもですね結構むしゃむしゃ食べたりします。なのでですね、あの本当にその時食べれるものを、どれでもあまり選ばずにですねむしゃむしゃ食べているというのがあの熊の生態ですね。だからですね、まあ、ちょっと汚い話になりますけれども、うんちの中身もですね本当にいろいろになっております。例えばこれですね、この真っ白いの、これですね鹿を食べた時のうんちなんですけれども、本当にこれ白いの全部毛と骨ですね、ほとんどが毛なんですけれども、あのこういったうんちになったりします。あとはこれ、どんぐりの殻がいっぱい出てますけれども、これですねあの殻だらけのうんちをしたりしますね。あとはですねこれ、これ私の手なんですけれども、これ、山ぶどうの、種がいっぱい中に入っています。で山ぶどうを食べた時ですね、これちょっとこうやってほじほじ、ほじったらですね、なんか山ぶどうジュースか山ぶどうジャムみたいな、なんかすごい甘酸っぱい香りがしてですね、なんかうんちとは思えない香りだったりするんですけれども、あのこういったうんちをしたりもします。あとはですねこれあの細長いのいっぱい入ってるんですけれども、これはですねあのフキを食べた時、まあ、フキの他にももしかしたらセリとかですね、そういった山菜食べてるのかもしれないですけど、植物食べるとですねこういった繊維だらけのうんちをしたりしますね。なのでこうやってもうあのヒグマっていうのはあまりこう消化をたくさんする動物じゃなくてですね、本当に食べたものがそのまま出てきちゃったりするんですよね。なのでこうやってうんちを見たらですね結構いろんなもの食べてるなぁなんてのが分かったりします。さて続きまして熊吉くんチャレンジ4番ですね、札幌ではですね実際のところ1年間でどれくらいのヒグマが目撃されてますでしょうか。去年とかですね、まあ、あの今年とかもそうなんですけれども、札幌の南区でとか東区で北区でとかっていう話がですねたくさん、情報出ていると思います。でそのために結構新聞の報道とかあったりするんですけれども、実際のところどれくらいのクマが札幌で目撃されているかというのをですね皆さんに解いてみたいと思います。そしたら問題いきますね。1番、札幌だと大体20回ぐらいじゃないか。2番、60回ぐらい。3番、100回以上。いやいや実はほとんどない。さてどれでしょうか。お答えいただければと思います。はい、ありがとうございます。約9割ぐらいの方がお答えいただけたと思います。やっぱり一番多かったのは100回以上ですね。で2番目が20回ぐらい、3番目が60回ぐらい、そして、次がほとんどない、結構割れた印象ですね。で実際のところ実はですねこちらです。丸3番、100回以上、目撃されているのがここ最近の傾向です。これですね、札幌市がですね、まとめているヒグママップっていうのがあるんですけれども、そちらのデータを、使わせていただいております。これですね、足跡のマークとかですね、いろいろマークがあるんですけれども、このマーク一つ一つがヒグマの情報だと思っていただいて結構です。ですね、これ、2020年の、データになるんですけれども、まず2020年、去年ですね、12月までで96回の目撃例がありました。で、2019年がこれすごく多くて196回のヒグマの目撃例が札幌市内でありました。でこれがそれ以前のやつずらっと出します。2018年138回、2017年106回、2016年がなぜか少なくて33回、でそれとその前は、80回とかっていう感じでですね、まあおおむね、100回平均でならすと、まあ、100回以上という形になります。で今年度もですね、ヒグマ、非常に目撃例が多くてですね、ぜひ調べていただきたいんですけども、もうすでに100回超えていたはずですね。という感じでですね、実は札幌市というのはですね、かなりヒグマの目撃例が多い地域なんですね。で、これですね、2020年はなんとまあ96回中71回の目撃が南区ですね、ほとんどが南区だったんですね。で、実は私の勤めているですね、札幌市青少年山の家滝野はですね、ここの星の部分にあったりして、あこれを見ると、あ結構近いんだなと、子どもたちとかがですね活動している場所 と、ヒグマの生息域っていうのはやっぱり被っているんだなっていうのが、私の印象でもありますが、皆様はどう思いましたでしょうか。でこれもですね、
結構報道で、2019年に、されていたんですけれども、なんとですね、滝野にもヒグマがやってまいりました。滝野すずらん丘陵公園ですね、あのヒグマの防護フェンスを、張っていてですね、基本的にはヒグマが入ってくることはほとんどなかったんですが、なんとですね、このフェンスを乗り越えてやってきたというですね、すごいヒグマがいました。で、なんとですね、右手の写真見ていただければ分かるんですけれども、これ子グマ連れてるんですね。で、母グマが子グマ連れてですね、一緒にこのフェンスの中に入ってきてしまったっていうことがございました。で、この結果ですね、長い期間休園することになってしまったんですけれども、まあ、とかですね、これ実は一昨年の話なんで、一昨年児童会館回るときに、ね、ですね、滝野ってこうやって熊出たんだよなんて紹介していたらですね、これなんとなんと次の年もですね、やってきてしまったわけですね。しかもですね、なんか大きくなって子供が大きくなってまた戻ってきてしまったっていう感じなんですよね。で、右の写真見ていただければ分かるんですけれども、上はですね、ネズミ返しみたいにフェンスがなっていて、上のルートっていうのがかなり強化されて、こう、まあ、ヒグマが入ってしまったらですね、やっぱり公園もなるべく入らないようにっていうので、どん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 防御を強くしていくんですけれども、このクマはですね、なかなか賢くて、このフェンスの下をですね、掘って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 、ものすごい穴を掘ってですね、中に入ってきたんですね。またやっぱり子グマも連れてやってきたっていうのですね。これ去年もこのヒグマのせいでですね、まあ、ヒデレというのはあるんですけども、休園、長い期間休園することになってしまいました。ですね、これまあ、そもそも、ヒグマがいること自体が当然な話であって、滝野はですね、ヒグマすごい身近な生き物です。で、このですね、写真なんですけれども、青少年山の家の方で、実はですね、自動撮影カメラを、仕掛けておりました。これ、滝野の、公園、すずらん丘陵公園の外の写真ではあるんですけれども、この外に、丘陵公園の外に取り付けていた、カメラにですね、こうやってヒグマがちょこちょこ映るわけですね。なので、滝野では、割とですね、身近な生き物なわけですね。まあ、こういった形でですね、結構ですね、札幌っていう町はですね、すごい特殊なんですけれども、クマと身近な地域であるというふうなことがですね、わかるかなと思います。でですね、そんな身近なヒグマと会わないためにですね、ぜひぜひ皆さんにはですね、ヒグマがよく動く時間を知っていただきたいなというふうに思っております。それでですね、熊吉くんチャレンジ5番ですね、ヒグマが1日の中でよく動く時間はいつでしょうかという問いですね。これ、ですね、実は複数回答していただいて大丈夫です。答えは1つとは限りません。皆さんには、1早朝、2お昼、3夕方、4真夜中、どれがよく動く時間帯かというのをですね、お答えいただければと思います。それでは、どうぞ。複数で大丈夫です。ありがとうございます。だいたい9割ぐらいの方がお答えいただけたと思います。で、見てみるとですね、早朝っていうのが一番多かったですね。次いで夕方、次いで真夜中、そしてお昼は一番やっぱり人数が少なかったですね。そしたら ほとんどの方が、早朝ないしは夕方真夜中に、行動されているというふうに、まあ、認識しているのかなというふうに思います。で、答えはですね、こちらになります。これ答え1番3番ですね、早朝と夕方というふうに、言われております。熊の一日ですね、まあ、昼間はやっぱりあまり行動していないで、まあ、寝たり身を潜めたりしているようです。でですね、これ朝ですね、この、自動撮影カメラの時間ちょっと見づらいかもしれないんですけれども、これ朝4時半ぐらいの時間が入っております。やっぱりですね、朝自動撮影カメラ設置していますとですね、朝方よくクマ映ります。で、移動したりとかですね、まあ、ご飯食べたりとか探したりしてるんだと思います。でですね、夕方、これさっきの、まあ、紹介した滝野の、まあ、写真なんですけれども、これ時間見づらいかもしれないですけど、これ6時半ぐらいですね。やっぱり夕暮れ時ぐらいにですね、だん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 
活動が活発になっているのかなというふうに思います。夕方本当によく映りますね。ですね、まあ、朝と夕方にとてもよく動く、生き物だというふうに、認識していただければと思います。なのでですね、皆様、まあ、私も釣りをする人間ではあるんですけれども、やっぱりですね、あの朝そして夕方釣りするには一番いい時間帯ではあるんですけれども、やっぱりすごく出会いやすい時間帯なので、私もやっぱりすごく注意しておりますし、皆様におかれましてもですね、やはり注意していただければなというふうに思います。ですね、これあの熊を遠ざける方法たくさんあると思います。例えばですね、あの鈴を持ち歩くっていうのはですね、これすごく、まあ、あの一般的な方法ではあるんですけれども、本州から来た人がですね、よくお土産物コーナーに普通にこの熊鈴が売っていることにびっくりするわけですよね。でも、やはりですね、あの鈴、まあ、ある、まあ、調査によれば1キロ2キロ先ぐらいのですね、あのこの鈴の音熊に聞こえていて、熊はそれをその鈴の音を察知して2キロ先でも逃げているっていうようなですね、まあ、あの調査があったりもするんですけれども、あの一定の効果はあるんじゃないかなというふうに思います。あとは複数で言って大きい声を出す、これもですね、やっぱり重要だとは思います。ヒグマはですね、やっぱり犬に近い生き物ですので、耳すごく優れています。なので、声を出したり音を出すっていうのは結構効果的な方法ではないかなというふうに思います。でこれやっぱりですね、人間がいるよっていうふうにですね、あの熊に伝えてあげることが重要かなと思います。まあ、やっぱりですね、でもそれでも会っちゃうことってあると思うんですよね。でこれはいろんなあの議論があるんですけれども、例えばですね、まあ、よくこれもホームセンターとかですね、アウトドアショップで売ってはいるんですけれども、熊撃退スプレーなんてのがあったりしますね。これですね、中身実はこれ唐辛子が、ものすごい強烈な唐辛子の成分が入っているんですね。でこれをですね、あの噴射することで、まあ、クマがピューッとこう、撃退できるっていう一応触れ込みではあるんですけど、これ撃退できるかどうかっていうのはですね、実は私自身もですね、撃退した例っていうのをほとんど知らないんですね。まあ、もちろんこれを、常時持ってる人っていうのもまず限られますし、持っててこれを使用するぐらい近距離になることっていうのも多分ほとんどないと思うんですよね。でまあ、実際私も撃ったことあるんですけれども、結構ですね、これ自爆するんですね。あの撃って20メートルぐらい、まあ、射程距離あるっていうんですけれども、風向きによってはですね、これ自分に当たって自分もめちゃくちゃ涙出ちゃったりするんですよね。なのでこれでですね、ちょっと撃退するっていうのはなんか結構難しいんじゃないかなというふうに思います。なのでやっぱりその合わないこと、合わないようにするっていうその未然の対策が重要でして、まあ、こういったものはあくまでも保険というふうに考えておいた方がいいんじゃないかなというふうには私は思っております。まあ、あとはですね、戦った方がいいっていう人よくおります。なんか巴投げして熊に勝ったとかですね、あとは鼻を蹴り飛ばしたら逃げてったとかですね、まあ、なんかいろんな武勇伝が、伝説があったりするんですけれども、まあ、そんなことを 言ってですね、それを信じて勝てると思う人はぜひちょっと次の問題トライしてみてください。熊吉くんチャレンジ6番ですね。今までで北海道で見つかった最大のヒグマ何メートルぐらいあったでしょうか。1番 1.8メートル、200キロ、2番2.2 メートル300キロ、3番 2.5 メートル500キロ、4番 2.7 メートル800キロ。さて、最大の北海道で見つかった最大のヒグマどれくらいあったでしょうか。お答えいただければと思います。はい、ありがとうございます。だいたい9割ぐらいの方が答えていただけましたね。それでは見ていきますと、2.7 メートル800キロというのが一番多かったみたいですね。で次いで 2.5 メートル500キロ、そして 2.2 メートル 1.8 メートルというふうに続く感じですね。 2.7 メートル800キロというのはかなり大きいクマを皆さん、想像されているとは思います。で、実は答えこれになります。ドンと3番 2.5 メートル500キロが、今までですね、あの北海道で、見つかったクマの最大記録というふうに言われています。ですね、これが、私が知る限りではですね、一番大きい、クマの、記録、剥製ですね、になっております。これですね、苫前町のですね、
あの苫前って、熊嵐っていう小説の舞台になった町でもあるんですけれども、そこのですね、あの熊嵐の舞台になった苫前町の郷土資料館に展示されている北海太郎と名前がついているヒグマがおります。これですね、あの、まあ、結局撃たれて殺されちゃってるわけですけども、撃たれる前からですね、なんかとてつもなくでかいクマがいるっていうのをですね、あの地域の住民のですね、もうすぐ噂になっていたというふうにキャプションに書いてありました。でこれがですね、2.5 メートル、500キロあったそうです。もうちょっと剥製になっちゃって、中にこうあの石膏とか綿とか詰めてこういうのを作るんですけれども、あの当時の体格が こんなスリムだったかどうかっていうのは分からないんですけれども、当時測った記録だ と、これぐらいで大きかったっていうふうに言われています。まあ、あとはですね、結構ネット上にあるですね、まあ、ヒグマの、記録でこんなのありますね。これアラスカのコディアックヒグマ、これはヒグマと同種なんですけれども、まあ、地域が違うのでアシュなんていうふうに呼ばれたりするんですけれども、まあ、このアラスカに生息しているヒグマはですね、2.7 メートル800キロぐらいあるらしいという、こんな、まあ、非公式ですけども記録があったりします。これですね、まあ、地域によって結構大きさ違うのはですね、やっぱりその餌の環境とかにはよるとは思うんですけれども、海外にはこんなバカでかいヒグマがいます。でですね、あの北海道のヒグマ、まあ、大体平均的にはですね、まあ、これぐらいの範囲内の大きさになってはいます。でこれがですね、まあ、大体一般的な、まあ、日本人の、方の、大人のですね、身長ですね。でこれが大体子どもの身長130センチぐらいですね。で、まあ、大きいヒグマ、大体大きくて、まあ、これぐらいがなっていうふうなところですね、2メートル。そしてですね、あのコディアックヒグマ、これぐらいありますね、ドンと。これが270センチのクマ、比較してみるとこれぐらいの大きさになるわけですね。で、まあ、これは私の主観ですけれども、このクマちょっとこれ出会ったらまあ絶対勝てないなっていうふうに私は思うわけですね。で、まあ、こんな大きさのものが、急にこう上から乗っかってきたら、まあ、勝てないので、私はちょっと戦うっていう選択肢はやっぱりちょっと難しいんじゃないかなっていうふうに個人的には思っております。ですね、その事前の対策 ですね、まあ、そのヒグマに襲われないようにするにはですね、どうしたらいいかっていうのをまとめてみますとですね、まあ、まずやっぱり朝早い時間帯とかですね、夕方の時間帯は避ける、もしくはですね、こういった時間にやむを得なく活動する場合、例えば登山とかで、登山の工程の中でちょっと間に合わないから朝早く行かなきゃいけないなとか、結構ギリギリ夕方まで歩かないとつかないなっていう場合はですね、やっぱり大きな音を出すですね、鈴とかですね、声とかですね、まあ、中には爆竹がいいとかですね、まあ、そういった方もいらっしゃいますけど、まあ、大きな音をとにかく出すっていうのが重要かなと思います。あとはですね、ヒグマの気配に気を配るっていうのは結構重要だったりしますね。これ気配っていうのはですね、何かっていうと、まあ、やっぱりその足跡ですね。中にはですね、ヒグマがいたら匂いで分かるっていう方結構いらっしゃるんですけれども、私自身の経験でこれはヒグマの匂いだなっていうふうに思って実際にヒグマがいたっていう経験があんまりないんですよね。ちょっと匂いからそのヒグマを察するっていうのはなかなか難しいんじゃないかなというふうに思いますし、まあ、それもやっぱり経験が必要に、もし分かるとしても経験が必要になってくるので、まあ、やっぱりこういったですね、分かりやすい、ものですねを、察知して、あ、もう新しい足跡があったら、あ、これはヒグマの通り道なんだな、近くにいるんだなと思ってですね、逃げるっていうのも一つの手だと思います。あ、ちなみに、ヒグマの指何本か皆さん覚えてますでしょうか。これ5本となっておりますので、これ忘れないように、はい、頭の片隅に入れていただくとですね、足跡見た瞬間、あ、ヒグマだなって分かると思います。まあ、これ見つけたら近くにいるかもしれません。で続きまして、熊吉くんチャレンジ7番ですね。ヒグマのお母さんについてですね、一度に何頭の子供を産むか知ってらっしゃる方いらっしゃいますでしょうか。これについて皆さんにですね、ぜひクイズを出してみたいと思います。1、1から3頭子供を産むと。2番、5から10頭。3番、10から20頭。4番、50から100頭。さて、ヒグマのお母さんが一度に産む子供の数何頭ぐらいでしょうか。お答えいただければと思います。はい、ありがとうございます。やはりですね、一番多かったのは1から3頭、約9割ぐらいの方がこれを選択されてますね。で次いで5から10頭、
して、その次は大体同じぐらいですね。で正解はこちらになります。ちょっと、丸1の1から3頭ぐらいの、子供を、一度に産みますですね。これですね、冬眠に使った穴なんですけれども、ヒグマのお母さんはですね、冬眠中に、子供を産みます。ちょっと変わった、生態ですね。冬眠しているときにですね、この、大きな穴、中すごく広いんですけれども、本当にクマ1頭が悠々、寝られるようなですね、すごく大きな綺麗な穴を、あの前のこの手のですね、前足の爪でですね、ガシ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 掘ってですね、整えていったりします。で例えば、まあ、あのその穴ですね、あの例えばその地理的な、その土地的なですね、あの特徴とかを活用して、例えば木の根元とかにですね、大きなこうあの穴が開いていたら、そういったところを狙ってですね、掘ったりして、すごく綺麗な穴掘ったりします。で、その穴の中でですね、あの冬眠している中で、こういった赤ちゃんを産んだりするわけですね。ですね、ヒグマの赤ちゃんはですね、本当に小さいわけですね。ですね、あの生まれた時ですね、こんな大きな800キロもあるようなヒグマだってですね、生まれた時はなんとですね、300から500グラムのかなり、未成熟な状態で生まれてきます。これですね、例えば物で換算すると、だいたいジュース、缶ジュースとかペットボトルのジュースですね、まあこういったもの1本分ぐらいの重さになっていますね。かなり小さいものがですね、一気にこんな100キロとか200キロとかっていう風になったりするわけなんですけれども、すごい小さい状態で生まれてきます。でですね、これ、ヒグマのですね、そのお母さんグマ、そのヒグマが大人になるまでの、を説明したカレンダーになっております。これ0歳の時ですね、あのまず、お母さんグマがですね、あの冬眠していて、で冬眠中に、子グマを出産するわけですね。これがだいたい 1、2 月ぐらい、そして、4月ぐらいですね、雪解けが進んで、暖かくなってきたら、巣穴からですね、あの出てですね、で母グマと一緒にですね、あの活動をしていきます。でこの中でですね、その餌の取り方であったりとかですね、あの危険なこととかですね、あのそういったものをですね、あのお母さんグマから、学んでいきます。で、またですね、秋になると、今度ですね、0歳の時はお母さんグマと一緒に、冬眠に入ります。で、今度ですね、1歳の時どうなるかというとですね、まあ、また冬眠から、4月ぐらいに覚めてですね、またお母さんグマと一緒にしばらくは活動します。で、いろんなこと学んで、で、お母さんグマが、あ、もうこの子はあの離れても大丈夫だなって思ったらですね、あの7月ぐらいからですね、親離れというのが始まります。で、まあ、大人になり、お母さん今までありがとうというお礼を言うかどうかは分からないんですけれども、あの自分一人でですね、自立して、今度は、お母さんグマとは、違った巣穴を作って、冬眠をするというような、生態と1年間となっております。でですね、この子グマ、実はですね、まあ、成長が悪かったりする場合あります。例えばその年の、食べ物がなかったりとかですね、まあいろんな要因考えられるんですけれども、こう成長が悪かった場合、もう1年ですね、お母さんと一緒に冬眠する場合があったりします。それで、2歳の時には、まあ、必ず親離れを、してですね、独り立ちしていくというような形になっております。で続きましてですね、熊吉くんチャレンジ8番になります。北海道にですね、ヒグマなんかたくさんいそうな雰囲気はあるとは思うんですけれども、何頭ぐらい実際のところ、生息しているでしょうかという問いですね。1番500頭から1000頭、2番2000から5000頭、3番1万頭から1万5000頭、4番ややほとんどいなくて絶滅寸前だ。さて、どれが、正解でしょうか。お答えいただければと思います。はい、ありがとうございます。9割ぐらいの方がお答えいただけたと思います。見ていきますと、一番多かったのが、北海道には500頭から1000頭ぐらい生息しているんじゃないかというのが一番多かったんですね。 あとは2000から5000頭もほぼ同じぐらいな数かなと思いますね。で1万から1万5000頭が3番目、そして絶滅寸前というのがまあ 5% ぐらいという感じですね。ただですね、実際は、これぐらい生息していると言われています。はい、
丸三番、1万頭から1万5千頭ぐらいが、北海道に生息しているんじゃないかというふうに言われています。結構多いかな、多いっていう、実感でしょうか。ヒグマの数ですね、最近少しずつ増えてきてるなんていうふうに言われています。これですね、1990年、今からおよそ30年ほど前にですね、調査した、結果なんですけれども、6000頭から8000頭ぐらいが生息しているんじゃないかというふうに推測されておりました。でこれがですね、2012年、およそ7年前にですね、推定した頭数ですと1万から1万8000頭ぐらいが生息しているんじゃないかというふうに言われたりしています。なので少しずつ、ヒグマの数が、増えているなんていうふうに言われたりしております。でですね、ちなみにこれ本州にいるツキノワグマだとですね、これぐらい生息していますね。8000から2万頭ぐらい生息しているというふうに言われています。で、ヒグマが1万から1万8000頭なので、だいたいツキノワグマとヒグマが同じぐらいの数いるんじゃないかっていうふうに思われると思います。しかしですね、本州っていうのはですね、北海道の約4倍の広さがあるわけですね。でこの広さを考えると、北海道の方がぎっしりとですね、クマが詰まっているというふうな印象を受けるかなというふうに思います。なので、やっぱり北海道ってすごいクマと人間って近いんだななんて思ったりしますね。さて、熊吉くんチャレンジ9番になります。でですね、これだけクマがいるわけで、毎年ですね、いろんな事故起こってますね。その人間とクマとの軋轢、よく新聞やニュースとかで皆さん見ると思います。例えば農作業中に襲われてしまった、登山中に襲われてしまった、釣りしている時に吠えられたなどなどですね、いろんな、報道飛び交っております。でそんな中ですね、1年間で実際のところヒグマに襲われる人ってどれくらいいるか、押さえている方いらっしゃいますでしょうか。それについてのクイズですね、1番0から10人ぐらい、2番20人から30人ぐらい襲われていると、3番50から60人ぐらい襲われているんじゃないか、いや100人以上襲われているんじゃないか。さて、1年間でどれくらいヒグマに人は襲われているでしょうか。ぜひお答えいただければと思います。はい、9割ぐらいの方お答えいただきましたね。ありがとうございます。結果を見ていきますと、2、30人ぐらいが一番多いですね。で次いで5、60人ぐらい、その次0から10名、100人以上という方もいらっしゃいますね。2、30人ぐらいって言ったらですね、月で割るとだいたい月に、2、3人ぐらいの人がヒグマに襲われているっていうような結果になるんですけども、かなり多いんじゃないかって思ってらっしゃる方が多いんですね。で実際のところ答えはこちらになります。1番0から10人ぐらいっていうのが、実際のところヒグマに襲われている、人数となっております。でデータを見ていきます と、1年間でクマに襲われた人の数、実はですね、大体0から11人ぐらいで推移しております。でですね、そのうち、亡くなってしまうぐらいの重大な事故はですね、0から5人ぐらいでずっと推移しております。でですね、これ本州にいるツキノワグマに襲われる人って実はめちゃくちゃ多くて、50人から156人ぐらいで推移してるんですね。でそのうち亡くなる人は、0から4人なので、このデータからまず見えるのが、ツキノワグマに、襲われる人めちゃくちゃ多いんですけれども、やっぱり殺傷能力はヒグマの方が、高いんだなっていうのが分かったりしますね。ツキノワグマこれだけ襲われていても亡くなってる人が0から4人なので、死ぬほどの危害を加えることというのはツキノワグマの方が少ないんだろうなというふうには思うんですけれども、それでもやっぱりツキノワグマってすごく人を襲ってるんだなっていうイメージで、ヒグマってそれに比べると少ないんだなっていう印象を受けると思います。本州にいるツキノワグマの方がヒグマよりもずっと人を襲っているという結果ですね。でこれ実際のデータですね。これ左がですね、ヒグマとツキノワグマに、被害に遭った人が、どれくらいの方が亡くなっているかっていうデータですね。でこの、色が、オレンジ色っぽいこの色の部分が、ヒグマによって亡くなった方ですね。でこのブルーの青色の、部分がツキノワグマによって亡くなった方ですね。これを見る と、ヒグマとツキノワグマはだいたい死亡事故
は同じくらい、いらっしゃるんだなっていうのが、分かるかと思います。で今度右側なんですけれども、これはもう圧倒的に月のマグマの方が、負傷者、これ負傷者のグラフなんですけど、負傷者は多いんだなっていうことが分かると思います。もうヒグマこの下にちょこちょこちょこっと見えると思うんですけれども、ヒグマのですね負傷者数っていうのは、かなり少ないですね。圧倒的にツキノワグマの負傷者の方が、多いということが、このデータから分かると思います。ですね、これ見てみるとですね、これツキノワグマってこれだけ、人を襲っているので、もしかしたら能動的に人を襲う傾向があるんじゃないかなっていうふうにも言えると思います。これですね、ツキノワグマの、禁煙種で、アメリカにいる先ほど紹介したですね、アメリカグマ、ブラックベアですねというふうに、呼ばれているクマも同じ傾向にあって、アメリカ大陸でですね、アメリカグマ と、グリズリーヒグマですねが同所的に同じ場所に生息しているわけなんですけども、やっぱりですねそのブラックベアってツキノワグマとかなり近縁なんですけれども、ブラックベア、アメリカグマの方が、人を、捕食で襲う傾向が高いというような研究があったりします。なので、ツキノワグマの方が、人を襲う傾向が高いっていうのはですね、まあ、なんとなく納得できるなというふうに私なんか思ったりしております。はい、ですね、これ、今年のデータだったりするんですけれども、また最近、夕張のあたりで一人亡くなってしまったんですけれども、今年、亡くなって負傷したり、そのクマによるですね人身被害をまとめたものですね。でそれを見てみると、今年はですね、まあ、これ亡くなった方3名ってなってますけど、もう1人増えて4名になったのかな。で、怪我した人が6名っていう結果になっております。でですね、これ、過去60年以上のデータですね、ヒグマに殺された方のグラフになってますね。まあ、飛び抜けて多い年はまあ5名ぐらいいたりするんですけれども、まあ、大体、こんな1から5ぐらいで大体推移しているんじゃないかなというふうに思います。あとはまあヒグマに襲われて怪我をした人、これも過去60年ぐらいのデータですね。まあ、1959年にこう7人っていうのがズバ抜けてドーンってあったりするんですけれども、その他は大体0から3ぐらいで推移しているので、まあ、この結果からですね、今年の、この、たくさん報道があった、亡くなった人が3、4名ぐらい、怪我した人がまあ6、7名ぐらいっていう結果はですね、実は、この、過去30年で見るとその、まあ、飛び抜けた年とまあほぼ同じくらいの、人数になってるんじゃないかなというふうに思います。結構報道とかでですね、ヒグマと人間との軋轢がとかですね、ヒグマが急増していて、被害が増えているとかっていう報道をなんか見かけるんですけれども、実際のところ30年ぐらいの単位で見たりする、あ、50年、5、60年ぐらいの単位で見てみるとですね、ズバ抜けて多かったわけではないというのが、なんとなくわかるかなというふうに思います。あとはですね、これがですね、ヒグマの人身被害、さっきの、死亡者数と怪我人をまとめた、グラフになるんですけれども、まあ、ほとんどがですね、実は、まあ、60年間ヒグマによる被害っていうのは1から3人で、推移しているのが、このデータからもわかるかなというふうには思います。なのでですね、まあ、ヒグマに襲われる人、まあ、これさっきの繰り返しになるんですけども、まあ、0から11人、本州にいるツキノワグマに襲われる人50から156人で、死亡者はそれぞれ0から5人ぐらいで、推移していると。でもですね、これ、例えばですね、毒蛇に噛まれる人どれくらいいるかっていうとですね、1年間で1000から3000人ぐらいで推移しているみたいです。で、そのうちですね、亡くなる方実は結構多くて5から20名ぐらいの方が毒蛇によって、これ国内です、日本国内で、亡くなっているそうです。で例えばですね、スズメバチに襲われる人、おそらく、まあ、日本に住んでいてスズメバチに襲われたことのない人の方が多分少ないと思うんですけれども、スズメバチに襲われる人毎年めちゃくちゃたくさんいるわけですね。でその中でですね、亡くなる人毎年20名から40名ぐらいいらっしゃいます。なのでですね、ヒグマに襲われる人、まあ、これぐらいなわけですけれども、ヒグマっていうのは飛び抜けて人に危害を及ぼす生き物じゃないんじゃないかっていうふうに、このデータから私なんかは思ったりします。なので私もですね、青少年山の家で、先生とかですね、まあ、小学校の先生とか子どもたちに、クマ出ないのとかクマ危なくないとかってですね、よく質問を受けるんですけれども、いやそれよりもスズメバチに刺されない、努力をした方が
よっぽどいいんじゃないのっていう話をですね、私なんかは説明したりはします。まあ、それぐらいですね、別にヒグマというのは飛び抜けて、危害を及ぼしている生き物じゃないというのが、このデータからわかるかなと思います。さて、熊吉くんチャレンジ、10番ですね、これ最後の問題になります。ですね、北海道で、これだけまあ熊の被害があったらですね、まあ、やっぱり、国の機関もですね、ヒグマをですね、駆除するという機会がですね、結構やっぱり増えたりしています。そこでですね、北海道で一体1年間にですね、どれくらいのヒグマが、捕まえられているかというのをですね、皆さんに、ちょっと問いを出したいと思います。丸1番、50頭ぐらいが捕まえられているんじゃないか。2番100頭前後、3番300頭前後、4番600頭前後。さて、どれぐらい1年間で、ヒグマが捕まえられてますでしょうか。お答えいただければと思います。はい、ありがとうございます。それでは、ちょっと回答を見ていきますね。一番多かったのが50頭前後ぐらいですね。で、2番が100頭前後、3番が300頭前後、して600頭前後が一番少なかったというような結果になっておりますね。まあ、大体50頭ぐらいじゃないかなって思ってる方が一番多かったということですね。で、実際のところ結果はこちらになります。4番が、正解ですね。だいたい600頭前後、1年間で北海道でヒグマ捕まえられております。実際のデータを見ていきましょう。こちらがですね、過去60年間ぐらいですね、ヒグマをですね、捕まえている数になります。で、ですね、一時とっても減るんですが、またダーッと増えてって、2018年827頭、2019年756頭、2020年859頭という感じになっています。なので、まあ、過去の平均でならすと、まあ、600頭前後みたいな形になるんですけれども、ここ最近のデータでいうとですね、平均800頭前後ぐらいですね、600頭をはるかに超えた、頭数になっていたりします。これぐらいの数の、ヒグマがですね、毎年、捕まえられております。で、これがですね、まあ、ここ30年間で約10倍の数になっているというですね、これすごく驚きの数ですね。でですね、これですね、よく聞かれるんですが、まあ、なぜヒグマが増えているのかっていうところですね。なんか最近増えているってよく聞くんですけれども、これ理由はですね、まあ、いくつか考えられるんですけれども、例えばですね、まあ、高齢化によって狩りをする人がいなくなったっていうふうに言う人いるんですね。まあ、確かに、狩猟免許を持ってる人自体がですね、だんだん減ってきてはいるので、狩りをする人は確かにいなくなったのかもしれないです。あとはですね、鹿や木の実などですね、食べ物が増えてきているからじゃないかっていうふうに考えられております。これですね、まあ、公共事業等ですね、道路とかのですね、新しく開拓してですね、道切り開いたり林道を作ったりっていうのがですね、だんだんですね、減ってきている傾向にあるんで、開発自体が減ってきているので、森がまた豊かになってきて食べ物が増えているって、まあ、こういうふうに言う人もいらっしゃったりしますね。まあ、これら含めて、まあ、ヒグマの住む環境が、まあ、良くなっているからじゃないかっていう人もいたりします。あとはですね、私たち の、 そのです、ね、まあ、住宅事情ですね、だんだんその、私たち住む場所がですね、どんどん土地利用がですね、広がっていって、実は人間の近くにクマが出るようになっただけじゃないかというふうなことも考えられます。これはどういうことかっていうと、例えば人間が土地をですね、こうどんどん開拓していくことによって、例えば果樹園開きました、農業を始めました、あとは生ゴミが出ましたとかですね、まあ、そういった、クマを引きつける要因とかっていうのは、まあ、増えてきたりしているのかもしれないですね。まあ、こういったですね、要因が、いくつか挙げられてはいるんですけれども、まあ、実際のところですね、実は研究があまり進んでなくて詳しく分かっていないというのが現状です。しかしですね、ここ最近、特に今年出た論文の中ではですね、この狩りをする人がいなかったから、特にですね、1990年の間に北海道で実施していた春グマ駆除っていうのをこれやっていたんですね。これ春グマ駆除って何のことかっていうとですね、
雪解けするかしないかのまだ雪が残っている時期にですね、冬眠しているクマを撃つっていう方法なんですね。これめちゃくちゃ捕獲効率が良くて、ヒグマを駆除するには最も簡単な方法だったんですね。でこれをですね、北海道は、盛んに、実施されていたわけなんですけれども、ヒグマの頭数がかなり減ってきてしまったので、これがですね90年以降、なくなってしまって、まあ、これがですね、この春グマ駆除をやめたことがですね、まあ、増えた要因になっているかもしれないよなんていう論文が、2021年に、出ましたね。まあ、でもですね、まあ、その食べ物が増えてきてるからとかですね、まあ、そういったのもですね、人間が近くに、クマの近くに、行っただけじゃないかとかですね、まあ、そういったのも考えられるので、また今後のですね、研究っていうのに、期待したいところではあります。ですね、これ、捕まえるって少し、話を濁したんですけれども、これですね、ほとんどの場合捕まえたクマっていうのは殺されてしまいます。捕まえるっていうことはイコールすなわちクマを殺すこととほぼ同意ですね。ですね、1年間でヒグマを殺している捕まえている数っていうのが先ほど600ぐらいもしくは800、900って、まあ、ぐらいっていうふうな紹介したんですけれども、これは、ヒグマを殺している数とほぼイコールでと捉えていただいて大丈夫です。でですね、これ、ヒグマだけじゃなくて1年間でツキノワグマを、捕まえている、イコール殺している数っていうのはですね、もっとすごくて大体 2,3000 頭ぐらいの、ツキノワグマですねを、殺しております。これぐらいの数、毎年、駆除されクマは駆除されているわけですね。で、まあ、やっぱりですね、これ仕方ない部分もありまして、その例えば通学路にクマが出たとかですね、家のサクランボを食べに来てしまったとかですね、あとゴミステーションにクマがついてしまったとかっていう風になるとやっぱり怖いわけですね。これも仕方ないと思います。で怖いので、その怖いっていう声がたくさん集まるとですね、やっぱり、クマを、捕まえる必要っていうのが必ず出てきてしまいますね。でですね、これで怖いっていうその声をですね、ちょっとこう視点を変えてみたいと思います。で少しこのヒグマを見る視点っていうのを変えてみるとですね、これヒグマと一緒に、まあ、私たちは生息してるわけですけども、ヒグマがいるっていうことはこれですね、大自然があるっていうふうに捉えると、また少しクマの見方っていうのが変わってくるんじゃないかなというふうに思います。例えばクマはですね、生態系のこうピラミッドの頂点にいる生き物なので、クマがですね、いるということはまずサケが登るようなですね、魚が豊富な地域じゃないかというのもですね、言えると思います。あとは例えば食べ物、もう鹿がたくさんいる地域じゃないかとかですね、あとは木の実がたくさんある地域じゃないかとかですね、あとはですね、やっぱりそのヒグマが生息できるぐらい森、林があるような地域じゃないかというふうにですね、言い換えたりできるわけですね。つまりヒグマがいるっていうことはもうそれだけ豊かな大自然があるっていう言い方もできるわけですね。でですね、世界中、まあ、いろんなところに、クマの仲間おります。あ、これ皆さんクマ何種類いるか覚えてますでしょうか。まあ、これ8種類いるわけですけれども、世界中にこれだけ、まあ、いろんなところにクマが生息しているわけなんですけれども、この、図すごく面白いんですけれども、これですね、1平方メートルあたりにどれくらいのクマが生息しているかっていうのを表している図で、でそれを、人口との、対比みたいな感じので表している図なんですけれども、これ中国だとですね、1平方メートルあたりに 0.02 と置いて、このクマに対して、80人ぐらいが、人間が生息しているって感じですね。でアメリカの場合どうかっていうと、1平方メートルあたりに 0.02 とで、0.5 人ぐらいが、まあそのクマに対しているっていう形になりますね。で日本はどうかっていうと、1平方メートルあたり、まあ、0.03 と、これ70人ぐらいがですね、こうクマとですね、接しているわけですよね。なのでこうですね、北海道っていうのはもうとにかくですね、世界有数のヒグマの生息密度で、この人口密度に対してめちゃくちゃヒグマの生息密度が高いわけですね。なのでこうクマ大国北海道って呼んでもいいわけですよね。それぐらいヒグマ と、人口、その人間っていうのが近い地域、国になるわけですね。でこの200万人の人とですね、クマが一緒に生活している町っていうのはですね、これ世界中で札幌だけだと思います。例えばそのアラスカとかすごくクマ有名な場所あると思うんですけれども、200万人が住んでいる町のど真ん中でクマが生息している
街っていうのは多分世界中探したって札幌しかないわけですね。ですね、これはですね、あの札幌にはですね、本当に世界に自慢ができる大自然があるっていうふうに言い換えていいと思います。ですね、あの昨今ですね、本当にいろんな被害報道されております。まあ、新聞とかにこうやっていっぱい載ったりしているわけですけれども、この報道自体もですね、私自身はこうもう少し視点を変えるべきかなっていうふうに思っております。事故が起きた理由、なんで、クマが、町の中に入ってきてしまったのか、もしくはヒグマになんで襲われてしまったのか、で襲われた時にどんなことが良、くなかったのか、避ける方法なかったのかとかっていうですね、そういった、今後のですね、前向きな報道っていうのはちょっと少ないんじゃないかなっていうふうに思っております。で例えばですね、こう住宅街にヒグマが出たなんていう話があったりするんですけれども、例えばその生ごみなどをヒグマが引き寄せられるような餌が近所になかったかとかですね、匂いのするものは果たしてなかっただろうかとかっていうのをですね、一回ですね、でこの辺のことをですね、考察していただけたら、もしかしたら、ヒグマとですね、こうヒグマが住宅街に入らなくて済んだんじゃないかっていうふうにですね、思ったりもします。で例えば対策の実例だったりするんですけれども、放棄された果樹園が、これ南区の富士野のあたりなんですけれどもありました。でこの果樹園ですね、放棄されたんですけれども、木自体は生きているので、毎年すごいたわわなプラムとかですね、さくらんぼとかっていうのがなってしまうわけですね。で人も全然中に入ったりはしないので、まあ、クマにとってはいい餌場になってきたわけですね。でこういう果樹園はやっぱりその住宅街とかにあったりするので、これがやっぱりクマの来る要因になっていたわけですね。でこれをですね、まあ、札幌ではですね、札幌の、ある団体ではですね、こういったものをですね、こういった、古い木を伐採してですね、クマを、より寄せ付けないようにですね、するような、努力をしたりしています。あとですね、まあ、住宅街に侵入しやすい環境になっていなかったかとかっていう、これですね、どういうことかっていうとですね、これ札幌の、まあ、いいところでもあるんですけれども、緑の回廊計画っていうのが札幌であって、エコロジカルコリドーとかっていうんですけれども、森のその緑の連続性を作ろうっていうことでですね、その緑を、森を連続させてですね、町の中まで、こうつなげてですね、でそれで町の中まで、動物を、呼ぼうっていうですね、まあ、そういった動きがあったりするんですけれども、まあ、そういったものが、クマの、入ってくる、要因になっていたりするわけですね。公園や河川敷にですね、身を隠しやすい植物っていうのがあったがゆえに、クマが移動しやすいような環境が結果としてできていたと。でこういったものをですね、避けるために、例えばこれも実際の例だったりするんですけれども、地元のですね、住民とかですね、高校生が、草刈りを、これ藻岩高校だったかな、が、実施したりしてですね、クマを、町の中、住宅街とかに入れない、もしくはその河川敷を自体にあまり移動させないというようなですね、動きがあって、まあ、一定の効果があったんじゃないかなというふうには思います。あとはですね、また実例を見てみるとですね、山菜採取中にヒグマに襲われたっていうのはですね、すごく多いんですけれども、これ回避することができなかったんだろうかっていうのを結構思ったりするんですよね。すごく有名な話で、フップシダケ事件っていうのがあったりします。これ1976年にですね、まあ、山菜採りをしていた5人がヒグマに襲われたわけですね。これ6月4日なんですけれども、でその次の日にですね、山菜採りをしていた2人が、まあ、やっぱりヒグマに襲われたわけですね。でこの時1名が足をかじられて、まあ、重傷になったわけですね。で6月9日それからまあ5日ぐらいにですね、また山菜採りにですね、11人が入山して、今度3名がヒグマに襲われ、まあ、結果として2名が亡くなって1名が重傷になったっていうですね、かなり大きな、悲惨な事件になってしまったわけですね。でもですね、これよくよく見てみると、実は6月5日に、ヒグマに襲われたことをこの11人の方々知っていて入山しているんですね。であとはですね、この、6月5日に、襲われた方々はですね、今度これは6月4日にヒグマに襲われたことを知らなかったっていうことですね。つまり情報の共有がやっぱり不足していたわけですね。なのでですね、もしかしたら確かな情報共有や、まあ、入山禁止とかのですね、措置があった場合、これ結果がですね、もしかしたら変わってたんじゃないだろうかなって、こんな悲惨な事件、ヒグマによる悲惨な事件が起こらなくて済んだんじゃないかなっていうのも私は思ったりします。
あとはですね、登山中にヒグマに襲われたっていうのも、これもよくある話ですね。でこれも正しい知識があったらもしかしたら回避できたのかもしれなかったわけですね。有名なのがこの福岡大学ワンダーフォーゲル部事件っていうのがありました。これも古い話なんですけれども、1970年の7月25日に日高山脈を登山中の福岡大学のワンダーフォーゲル部の学生5人がですね、泊まるテントの近くにですね、ヒグマが出没していたわけですね。でこれですね、物珍しくですね、福岡大学の方々は、これを見ていたわけですね。そしたらあのヒグマがどんどん近づいてきて、部員のリュックからですね、食料を漁り出したそうです。でこれをですね、慌てて部員がですね、食べ物とかですね、貴重品とかいっぱい入ってたわけですから、これを取り返したわけですね。で今度ですね、次の日またですね、何度もですね、クマはですね、この同じクマは執拗に、もう陰湿にですね、ずっとこうね、ちっこく部員たちを追いかけて、どんどん襲撃していく、襲っていくわけですね。そしたら、その結果ですね、5人中3名の部員が、亡くなってしまったっていうような、かなりこれも悲惨な事故ですね。でですね、これですね、実はこの、リュックを、リュックから食料を漁って食べてしまった時点で、ヒグマっていうのはこれ餌と、もうリュックは餌だと。でこの人たちは自分に餌をくれる人間だというふうにもう認識しているわけですよね。でその餌が入っている自分のものだっていうふうにもうヒグマが認識しているリュックサックを部員が取り返したわけですね。そしたらですね、このリュックを取り返した敵だというふうにクマが考えてしまったんじゃないかというふうに言われています。でそれでですね、これ何度も襲撃を受けているにもかかわらず、このワンダーフォーゲル部の方々はですね、貴重品を回収したくてヒグマに襲われてるんですけど、下山をしなかったそうなんですよね。なので、このヒグマのですね、強い執着性、つまり生態を知っていたらですね、すぐ下山の判断ができたんじゃないかなっていうふうに考えられます。なのでもしこういうことを知ってたら、こういった悲惨な事件は回避できたのかもしれなかったですね。あとはですね、知床5湖の実例ですね。世界遺産知床ですね、知床5湖っていうすごい人気の観光スポットがあるんですけれども、年間かなりの数が利用されるわけですね。でヒグマの基礎知識のない方がですね、道外勢が多いんで、30万から50万ぐらい毎年来てるわけですね。でこの知床湖って、毎日見ていただければ分かるんですけど、毎日、ほぼ毎日連日、ここ8月2日とかですね、8月5日とかって書いてると思うんですけど、ほぼ毎日ヒグマが出没している地域です。ですね、ここの知床湖を出発する前に、15分から20分ぐらいのヒグマ等に関するですね、事前のレクチャーが必ず必須になっております。もうここに行きたかったら必ずこれを受けないと入れないっていう風になってるわけですね。で、その結果ですね、現在のところこの知床湖でのヒグマによる事故の報告っていうのはないわけですね。これすごいことだと思いますね。年間本当に 5,60 万ぐらいの人が利用しているのに報告ないっていうのは、やっぱりその一定のこのレクチャーの効果っていうのがあるからなんじゃないかなっていうふうに思ったりはします。でですね、これ、ヒグマがその捕まえられて殺されるっていうデータなんですけども、もうやっぱこれぐらいの数毎年、駆除されてる、殺されてるわけですね。ヒグマ、クマとツキノワグマ、ツキノワグマとヒグマなんですけども、これだけ人間と私たちの軋轢があるっていうふうにも捉えられるわけです。この数っていうのはもう本当に軋轢だと思います。でもにもかかわらずですね、ヒグマについての教育プログラムっていうのはですね、国内にあまりないのが現状ですね。で日本は本当にこの動物学については、割と後進国なんじゃないかっていうふうに私なんかは思ったりします。ですね、いまだにその対策、ヒグマ対策っていうのは教育、私たちその未来を担う子どもたちへの教育というよりはですね、どちらかというと対策はもう駆除に、ヒグマを殺すっていうその駆除に依存しているように見えます。なのでですね、今後その野生動物と人間がうまく付き合えるようにですね、子どもたちとかですね、市民がその野生動物との正しい付き合い方っていうのをですね、一緒に考えられる機会っていうのが必要なんじゃないかなっていうふうに思いますし、私自身もですね、そういった思いで、こういったそのヒグマの授業というのを児童会館もしくは小学校に実施しているというようなふうになっております。ですね、本当はですね、これは私の理想でもあるんですけれども、いつかはですね、ヒグマとですね、人が共生できる、みんなが考えることで仲良く暮らせる街に、なっていけばいいなっていうふうにですね、私は心の底からすごく願っております。
ですね、あのみんなのお家の近くにヒグマがいたらっていうですね、あの最初に問いかけた質問だったんですけれども、いかがでしょうか。あの皆さん少しですね、あの嫌だなっていうところからですね、まあ、あの悪さしないんだったら、まあ、いてもいいよなんていうふうにですね、あの思ってくれたりはしてないかなというふうにですね、私自身期待しているんですけども、どうでしょうか。ですね、あの今回ですね、あの皆さん、最後まで聞いてくれて、本当にありがとうございました。ですね、あの以上で、今回 の, あのヒグマの授業を終えたいと思うんですけれども、実際にですね、こういった、トランクキット、まあ、あの授業をですね、あのうちでもやってほしいとかですね、まあ、そういった声ありましたらですね、青少年山の家までお声かけいただければと思います。本日はどうもありがとうございました。宇津井さん、どうもありがとうございました。そもそもヒグマとは何ぞやというところから、やっぱりこの自然あふれる北海道に住んでいる我々ですからね、どうやってヒグマと共存していくのかということについてもたっぷりと話していただきました。で、皆さんもお勉強になりましたでしょうか。改めまして宇津井さん、本日はどうもありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。それではこれでトヨタソーシャルフェスクリーン北海道プロジェクト、ヒグマから学ぼう、自然と共生するためにできることを終了させていただきます。今日はたっぷりお勉強になりましたか。ご参加いただきました皆様、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。